楽しみながら元気づくり。健康生きがいづくり。千葉県連絡協議会。船橋脳トレ会のお話をさせていただきます。こんな悩みありませんか？最近物忘れが気になる。外出が減り、体を動かすことがなくなった。人と話す時間が少なくなってきた。こんな悩みございませんか？シルバー川柳にこんなのがあります。誕生日、ろうそく吹いて立ちくらみ。立ち上がり、用事を忘れてまた座る。万歩計半分以上は探し物。脳は年齢とともに機能が低下してしまうんですね。脳を活性化すると機能の低下を防ぐことができます。脳を活性化するには新しいことを行う、楽しいことをする、有酸素運動をする、考えることが大切なんですね。それを全部体感できるのが船橋脳トレ会なんです。認知症予防、介護予防を目指しています。活動風景をご紹介しましょう。音読、軽体操、数字盤、今日は何の日？言葉のエクササイズ、レクリエーション。船橋読売にも掲載されたんですよ。ここで参加者の声をご紹介したいと思います。80歳代の女性は漢字の書き取りを続けているうちに新聞に並ぶ漢字に興味が湧いてきました。これまで読み流すだけだったのに文章に入っていけるようになりました。70歳代の女性はここでもらった音読用紙を使って毎朝声を出しています。生活のリズムが整ってきました。楽しみながら元気づくり。健康生きがいづくり。千葉県連絡協議会。船橋脳トレ会は勤労市民センターにて開催しておりますが、来年1月から3月までは工事中のため、宮本公民館にて開催を予定しております。お問い合わせ先をご紹介しましょう。健康生きがいづくり、千葉県連絡協議会、鈴木俊美までお願いいたします。なお、船橋市民活動サポートセンターにあるチラシもぜひご覧になってください。